で始まりましたもちゃチャンネル。さあ今回はですね、皆様お待ちかねの収益公開動画になりますね。2021年2月の収益が3月に振り込まれておりますので、2月の収益発表したいと思います。まあ今までの見てみますと、最近で言うと9月が75万209円、10月がそして74万6192円という形ですね。まあやっぱり、かなり広告単価は低いっていう感じだったと思いますね。で、11月が64万1340円と不景気を感じましたが、まあ12月は年度末になっているところも多いので、ゴンと上がっています。103万7478円という形で、まあ2度目の100万円超えという形になりました。そして先月の1月は110万9755円という形で3度目の100万円超えを達成しました。ただまあこれはね、メインチャンネルが急上昇に乗ったりとか、共通テストのね、問題だったりとか、そしてサブチャンネルね、コロナにかかって、で療養生活っていうのを流したので、それの再生数が非常に高かったと。サブチャンネルが30万円ぐらいいったんですよね、確かね。なんでまあ特需みたいなもんですね。普通じゃないと思ってください。そんな中、じゃあこの2月の期間に出てた動画ですね、見ていきたいと思います。1位が東大受験直前、たわしの英作本バイリンガル講師が添削というですね、一ノ瀬杏先生がたわしさんの英作本を添削した回になりますね。やっぱまあ受験間近だったんでね、非常に興味があった人も多かったんじゃないですかね。東大受験ね、たわしさん自体は出てないんですけどね、が 83,839 再生です。まあそろそろね、たわしさんとももう一回共演したいところではありますね。そして第2位がですね、現役医師塾講師おすすめの医学部参戦といって、久しぶりにやった医学部系のやつですね。細井先生との共演ですね。まあ細井先生、受験生版タイガーファンディングでね、ドーンとブレイクしてる感じがしますけど、今ねうちのチャンネルの今再生されてる動画ランキング、細井先生が軒並み入ってますからね。はい、やっぱり医学部系は強いということで、それが 65,861。医学部興味あるんですね、多くの人が。そして第3位がですね、もう意外、英検準時級面接対策ですね。まあ面接の時になると増えるんですけど、見る人、まさかまたもやこれが、47,769再生ですね。2019年に出してる動画ですからね、すごっ。なんだって再生時間もですね、半分以上なんですよ、平均。普通だいたい僕の動画ってまあ 30% ぐらい、動画によっては20何%ですね。から 40% ぐらいがマックスぐらいなんですけど、50いってますからね。すごいです。続いて、ただいま物理講師、飯泉先生登場という形で、そうですね、飯泉先生が公になった動画ですね。これが 42,760 再生ですね。まあ、やっぱり女性講師ということで話題になりました。続いて、2021年東京大学英語世界最速回答速報という形で、ヤンチムと共にですね、東大の英語をどこの予備校よりも早く公表しました。これが 41,266 ですね。まあ、授業チャンネルの方でね、ヤンチムとは授業を取っていきますので、ぜひとも、これから授業チャンネルの方も見てください。ヤンチム超実業家ですからね。そして、第6位が、飯泉先生に聞く物理の勉強法。飯泉先生が再びランクインですね。これが48,559という形で、かなりこれも再生されてますね。続いてが、トイック満点講師のナイトルーティン、モーニングルーティーン。ありましたね。ルーティン動画出してくれっていう意見があったんで、本当に出せんのかって思いましたが、出しました。39,489 再生ですね。寝癖がどうやってつくのかとかね、オンライン英会話やってるとことか、動画編集やってるとことかですね、映ってます。続いて8位が、筑波大学附属駒場の入試英語にトイック満点講師が挑むという筑駒の動画ですね。まあ灘の動画がすごいバズってったんですけど、筑駒の方も話題になりました。これが 38,943 再生。そして次が意外な、最強の英単語暗記法ぐるぐる勉強法といって、2020年6月の動画ですね。こちらが 37,738 再生といって、過去の動画がいきなりポンと出てくることありますよね。で最後がトイック満点講師が選択肢だけでトイックの問題を解いてみた。これ面白いやつですよ。ぜひ見てもらえるとわかるんですけど、どういう理由で選んでるかがすごい面白いですね。これは 36,896 再生という形になりました。これらが人気があったやつですね。まあちなみにこの後には英検2級面接のやつが来てますね、11位には。では、学校発表しましょう。2月は3。2桁目が5。次が2。
その次が5、そして8、ここですね、85,253で、最後が9という形で985,253円という形になりました。あとちょっとで100万円って感じですね。いやーすごい。それでもサブチャンネルの特需なしでもこれだけいけましたね。で見てみるとメインチャンネルの再生数とか収益はほとんど同じですね。1月2月ちょっと1月の方が再生数が多くて、まあ、2月はいろんな入試問題の公表とかをやってましたから、まあ、そういった感じの動画がちょこちょこ再生されてはいたんですが、またやっぱメンバーシップですねに入っていただいた方が多かったんで、こちらもこの数字に表れてるんじゃないかなと思いますね。ありがとうございます。もうこの頃100人ぐらいだったと思うので、メンバーですね今300人いますからね。メンバーありがとうございます。だからどっちも1月も2月もメインチャンネルは80何万なのかな。でサブチャンネルの方が1月は30万いってたのが2月が10何万に多分なってると思いますね。そうですね、12万ぐらいですねになってますね。サブチャンネルは登録者数もすごい減ってますね。そう、もうやっぱ食べてるのばっかりやってても飽きちゃうんで人っていうのは。だから最近はコンテンツもちゃんと意識しながらやってますよね、サブチャンネル。まあサブチャンの方は焼きそば食ってて、ただ呼び先生増えて有料化するよってやつが 24,531。二つ目がトイック満点講師森哲歌うってですね。ああ、はいはいはい。二万再生ですね。これは24,005。そっか、パスラボの方で歌ってる部分が他の人たちと歌ってる声で書き消されてるから自分の声が聞こえないっていうことで出しましたね。誰かピアノとかやって弾いてくれる方いたら、それで歌いますんで言ってください。別に歌ってみたは出してもいいと思ってます。ただ本物の音声流しちゃうと著作権引っかかっちゃうんで、誰か弾いてくれる人必要ですね。で次は期末の刃恵方巻き食べる生配信。15,000再生。で、焼肉弁当。あ、地震があった時だ。これも15,000再生。で次はハンバーグ弁当。ひろゆきさんの配信のコメント欄に僕が出てきたってやつね。それが14,500再生。という感じで、まあサブチャンネルがだいぶもう落ち着いたというか下がったって感じですよね。今そこまで変わらない。で、授業チャンネルスタートしたんで、授業チャンネルがほんの少しだけです。ほんのちょっとですね、授業チャンネルは。で、いよいよまあこれからね、3月になるわけですけど、3月は一番広告単価が高いことが多いですけど、まあ2月よりは高いと思います。高いんだけど、やっぱ広告安いのが多いですね。どうですか皆さん見てて。もう同じ塾のコマーシャルばっかり。それも高いのだったらいいんだけど、すごい安い。塾とかでもこうね、やっぱ明らかにあるんで、値段が作ってるその制作費とか見ればわかるんで、結構安いところのがいっぱい出てきてますね。もう同じの死ぬほど見てますね。なんで広告単価はそこまで期待できないかなっていう感じです。ただ、ありがたいことにそのメンバー増えましたんで、2月よりは上がっておりますので。一体どの程度収益が期待できるのか、まあ、受験生版タイガーファンディングとかねやっておりますんで、そちらも話題になってますよね。なんでこんだけ人気あればレギュラー化するんじゃないですかね。まあ、まだちょっと打ち合わせないといけないですけど。で、あとは、まあ、いずれ出る時になったらサブチャンネルかなんかで言うと思いますけど、この YouTuber の収益に関して明日かな、あとこの動画が出てる時でもう終わってますけど、雑誌の取材を受けていきますね。僕が YouTuber の収益のシステムについて解説するっていうやつ、どの程度使われるか分かんないですね。もっとすごい YouTuber に関する記事でもあるところなんで、その中の一部をなんか解説するみたいな感じになりますんで、全くどんな感じになるのか分かんないんですけど、ね、そういった取材も受けたりしますね。僕なんかが解説していいのかなって思うんですけど、まあ、YouTube やってるといろんなことがあるんだなって思いますね。ぜひぜひ楽しみに待っててください。応援よろしくお願いします。はい、ご視聴ありがとうございました。 Thank you for watching.